私は日本に行ったことがないの。他のみんなは行ったことあるんだけどね。初めての日本、本当に楽しみにしてるわ。私もすごく楽しみなのよ。文化も歴史も全然、本当に全然違うからすごく楽しみ。日本はヨーロッパとは全然違うものね。10年か15年前に私は行ったことあるんだけど、デパートに行って全く違うテクノロジーの最新技術を見るのがとっても楽しかったわ。今はもうイギリスにもあるけど、当時はそんなものイギリスにはなかったのよね。そんなのを探し回ってたわ。私は初めてだからすごくワクワクしてて、ジーナがいろいろ教えてくれたりしてるんだけど、とにかく全然違うカルチャーだって。私は日本の映画がすごく好きで、その中で見た建築とかがすごく美しくて、なぜかわかんないんだけど、シンプルさがとても好きなの。障子の開く感じとかすごく好きで、とてもラブリーだわ。新幹線に乗るのもすごく楽しみにしてる。ナラさんにも会いに行きたいわ。彼の絵はすごい好きで、あと美味しいものも食べたいし、お寺にも行ってみたいわ。そうそう、富士山も見てみたいわ。ウェブカムを初めて知った時、それを使って富士山をよく見ていたの。だんだん夜になっていく様子とかをじーっと見ていたのよ。実物も早く見てみたいわ。1976年に私とアナはファインアートのスクールで出会ったのよ。アレクサンダーパレスというそんな大層なお城じゃないんだけど、私たちにとってはすごいお城で、そこでファインアートのコースを取ってたのよ。ロンドンに来た時にパンクがすごい盛んで、さまざまなバンドがいたわ。いろんなバンドが始まりだして、セックスピストルズとかクラッシュ、パティ・スミスがロンドンに来たりしてて、ラウンドハウスでが演奏していたり、スリッツも形成したくだったわ。といっても女の子がギターを握ってプレイすることは当時変わったことだったの。パティ・スミスとかスリッツを見て、それに影響を受けて、それでバンド始めようと思ったの。ギターなんて触ったこともなかったし、アナがギターのコードを知ってるだけで、とりあえずやってみたわけ。最初はどうしたいみたいなことはなくて、そんなにシリアスに考えてなかったの。単なる趣味として始めたのよ。楽しいことをやりたかったわ、とにかくね。今のバンドみたいに別にキャリアがどうとかじゃなかったし、キャリアうんぬんじゃなくて、私たちはアートスクールに通っていたから、その芸術への興味から曲を作り始めたのよね。そうなの。そう、キャリアなんて気にしてなかったわ。まあでも当時もキャリアを気にしてた人たちもいたわよ、そりゃ。私たちはそうじゃないけどね。特にプランなんてものはなくて、例えば突然誰かが持ってきたアイデアを具現化していったりとか、まあ、これといったプランはなかったのよね。プランはなかったわ。私がマニフェストを作ろうとしたんだけど、パーって却下されたことがあったのよ。私は当時70年代のダーダーに興味があって、その時はダーダーやシューガリアリズムがヨーロッパでは流行ってたんだけど、まあ私も私なりに芸術へのアプローチというか、何かを破壊するようなことを考えてたのよ。まだラフトウェアとかすごいサポートしてくれたし、これだという決め事はなくて、何かを書いたりは特になかったけど、何かしらのイデオロギーは持ってたわ。性のこととか、ポリティカルなこととか、男女平等の問題とかね。広告とか
ビジネスライクなことには一切興味がなかったけど、ローカル感を大事にしたり、まあ口コミでの広がりを重視してたのよ。エッチが効いていながらルーツは大切にするみたいなね、ルーツが大事よやっぱり。そういうのを大事にしていたのよ。ね、そう。